いつもありがとうございます。ニニニットです。先日、ハンディスチーマーの方でこれですね、こちらで汚れを取った針押さえにいつも通り、eBay でいつもストックを持っておく専用のスポンジと、それからこれ1センチの、これ剥離紙がついてるんだけど、1センチ、1センチメーターの両面テープを使ってもう貼りました。でね、私がこのハンディスチーマーで汚れを取ってる動画に対して海外からコメントをいただきまして、その方はこの一つはね、調べてなくて、なんだ、調べるの忘れちゃったんですけど、何かと、あとはこのネイル、マニキュアのマニキュア落とし、ネイルリムーバーを使われたりするそうです。頑固な貼り付き汚れにビーチぐらいまで出しておいて、しっかり押さえながら、スポンジが下ですね、それで入れていきます。静かに入れていきます。はい、入りました。私たちがやるのと、やりこれですね、こういうポイントカム、模様の範囲をここからここだよと教えてあげる。これが海外仕様のものがあって、それだとちょっとこれの設定の仕方っていうか取り付け方が変わってくるので、それで動画を撮ろうと思った次第です。まずはケーブルつなぎたいと思います。こちら、SK800 番台の 4.5mm、6.5mm、9mm の電子編み機用の電子コントローラー EC1 ですね。で、こちらに、こちら、これが電源、電源ですね。これを、電源を入れておきます。コンセントにつないでおきます。そしてこの EC1、電子コントローラー、こういうふうに端がこういうふうになってます。これをまずこちら、これカールコードと言われるもの。これが、800番台の電子編み機、シルバーの電子編み機にはついてますね。こちらをまずテンション棒に取り付けたいと思います。この糸、このテンションバネの部分を外して、そしてこういうふうに、このカールコードって言われますね、このカールされてる、これがキャリッジの方につながりますので、これをこういうふうに入れます。ただここで止まるようになってます。でこの状態で針、おお、向こうの網機と引っかかっちゃった。この状態でテンションを戻します。そしてこちらが電子コントローラーの接続口ですね。でこれと、もうちょっと下にした方がいいな、糸、最初に糸が通るところね、これとこれとを糸に干渉しないように気をつけてつなぐんですけど、この矢印と、このカールコードの矢印と、こちら1本棒が映ってます。棒っていうか、こう縦にこういう印ね、これと合わせて、まあこの口を見ると分かるんですけど、これを合わせて止めます。そしてこのカールコードの部分を、ここにあるんですが、これは三角と三角、ここキャリッジのここの三角と三角を合わせてこういうふうにつなぐと
こういう形でできます。ではシルバー独自の編み出しから始めたいと思います。まず、この柄出し版のこのゼロとここのゼロ、ベッドのゼロ、ここにの向こう側にも針の番号がずっとゼロを中心に1、2、3ってこう振ってあります。でこれをゼロ、ゼロの位置を合わせて、今回試し編みなので、柄出し版分だけ出します。こうしておいて、間の2目っていうか、まずこうしておいてキャリッジをこれだけですね、キャリッジをこうしてリーチにしてもらいますね。それで1本おきにリーチに出します。だから1本おきリーチ、1本おきリーチ、この状態ですね。それでキャリッジの設定、この電子、この840については、ここのサイドレバーの設定はありません。何もないです。だからただこれをスレッドレバーを下にして、このブラシを下に向けるだけですね。これで糸口に糸を入れます。そしてこの糸端をこう持ってきて、1本ずつ出てる針の上に乗せます。これで編んでいきます。そうするとこういうふうに全目に、全ての針に目がかかります。これで重りがかかるまで何段か編みます。ゆっくりですね。できるだけ下の方にかけて、それでもうスレッドレバー上に上げますね。で平編みです。机が動く。これ好きだから。ではこの模様のこの部分だけ、この 4目分ですね、ここだけを使ってタックを、まず動作確認でタックを編んでみたいと思います。こちらこの透明のシートがありますね。これ500番台の電子編み機内蔵型のも同じですね。透明の、シートがあるので、その向こう側にしっかり位置を合わせてあげて入れて、ここに平行線がありますね。これをしっかり合わせて、それで編みたいところまで持ってってあげます。右側をこの4のところに合わせてあげないといけません。ここからここまでだよっていうことでね、右側のここ手前にあります側面ですね、これをスイッチオンにします。これでストップを入れてみます。このストップを入れた状態でスタートラインに合わせておきますね。こうすることでストップ解除すると、実際に読む段まで下がってくれるということになります。模様のセンターにこれが来てて、例えば両端を今回引き上げしてほしくないっていう場合、このポイントカムのこれを編んでほしくない針と編んでほしい針の間に、編んでて模様編みに入れたい針と入れたくない針との間に合わせますね。それで一回このストップした状態で、この電子コントローラーにこの位置を覚えてもらわないといけません。だから空通しをします。ここで開けて、で空通しします。ストップ解除です。キャリッジを引き上げタックにしますね。これで編んでいきます。さあ始まりました。次この猫ちゃん編んでみたいと思います。
左端は端っこで、右側を18に合わせます。それでストップを押しといて始まりのところまで持って行っておきます。18だから0から9目ずつですよね。だから9と10の間に線が来るようにポイントカムを西ロハ9こうですね。カーソルとカムの位置を覚えてもらいます。空通しです。蓋を開けてこういうふうに動かします。では編み込み編んでいきます。ストップ解除、これで読み込まれる位置までパターンが下がりました。編み込みにします。そして色糸を2番色糸口です。もうただこう引っ掛けるだけですね。こう色糸口にこういうふうに引っ掛けてしっかり下でこう持っておきますね。編み込みは一番端の針をリーチに出します。はい、いきます。はい、編み込みが始まりました。キャリッジ側の針1本出します。こちらが、タックですね。一部分だけこの模様のこの4目分だけを使って編んだタック模様です。こちらね、これがこっち側がどうしてだかシルバー SK840 を編み出しからやってみました。ありがとうございました。